ウィスカーウッド。雪が溶け晴天の工事日和となり潤沢な資材をふんだんに使い本丸の天守閣を建設した我らがネッツ。さあ私の黄金を本丸へ運び込め、この部屋を黄金で埋め尽くし黄金の茶室で大規模なお茶会を開催するぞなどと思ってたんだけどアップでの影響でわずか3日で漁獲量が1000から50へ激減。茶なんて飲んでる場合じゃねえ。お茶受けなくしてお茶会にならず、お茶会を開く前に食料を安定供給させるぞ今回はバージョン 0.184.0 でお送りいたします。そして現在の魚の分布状況。初期から使ってた港、納税用の港、燻製出城用の港、すべて生命反応なし。自然と魚は回復するらしいけど、釣り埠頭が近くにありすぎてこれじゃすぐに海洋資源が枯渇しちゃう。てなわけで魚影の濃い場所に点在させて魚を取るのが良さそうかな。ここは線路もコンベアーも揃ってる。新たに釣り埠頭を建てるのにおあつらえ向きだぜ。植林島と鈴鉱脈の島の間も魚影が濃くて良さそう。いい感じの浅瀬。はい、海洋資源保護のため本日よりこちらの漁港は漁獲禁止とさせていただきまーす。無慈悲な解雇。こっちの漁港に至っては埋め立てして作ったので、水深が深い影響か魚の復活の兆しすらないよ。なおこれは上から過去の漁獲量、水域、漁獲資源、ここは漁獲資源がゼロだからもうろくに取れそうにないぜ。この港、完成したばかりなのに。初期からこの島の食料の要だったこちらの漁港も閉鎖です。食堂できてからは下に隠れて存在感薄かったけど、ここもぎっちり釣り埠頭動いておりました。残りの在庫は約2000、これがなくなる前にこの問題を解決せねば。倉庫が空になる前に早急な対応が必要だ。食品衛生法改正です。今日からワンランク下の食べ物&パンも食べなさい。2日前に禁止したのにずっと在庫が残ってるの気になる。不人気ゆえ食べられず廃棄もできず貯蔵スペースを奪うお魚。店ごと立て直すしかなさそう。めんどい。やっべ香辛料加工所追加で建てたけど人員割り当て忘れてた。香辛料枯渇で高級食堂の稼働率低下。燻製用の魚は欲しいので漁獲資源 8% だけどワンオペで水揚げよろしく。ワンオペなら許されるかな？ないとは思うけど食料危機に備えて離島の野いちごも根こそぎ採取だ。建設作業がほぼないけど、斤量のせいで暇ネズミが多すぎだから暇つぶしにちょうどいいぜ。助手今まで生産量絞ってたけど調理済みの食料もせんで在庫調整しといて初期に博士と一緒に研究して喧嘩ばかりしてた応答派の助手、この島の生産を管理する裏のボスになりつつあった。ここ綺麗に埋め立てようと考えてたけど中止、新たに釣り埠頭を建設するぞコメント欄で教えてもらった話によると、だいたい10マスくらいの範囲で魚取るらしいぜ。じゃ測量してそれぐらい距離空けて建設しましょ。頑張って作ったこれを壊す覚悟ができないので少々休憩入りまーす。サボるなこら。これ作るのも大変だったけど壊すのも大変なんだぞこの世界、解体するときボタン長押しなんです。解体完了これでいい感じの漁場が確保できたぜ。今度は取り尽くさないように気をつけて漁業しましゅ。環境に配慮して無理のない範囲で、恒久的に安定した漁獲量を目指すぜ。さて解体した護岸を漁業の邪魔にならない範囲で再建と。釣り埠頭建てればいいだけなのに無駄にこだわって時間を無駄にする。これがうちのレイムさんだ。こんな感じになりそうろ元のデザインを忘れ、適当に作り直したがどこが変わったのかわからない悲しい防壁復旧完了。一応これにも役割がありまして、高投入口から投げ込まれた魚をコンベアーで運びます。そうコンベアーを隠すだけの飾りである。既存の鉱脈への通路の道が邪魔。細かい調整入りまーす。防壁としてはダメだけど面倒になって階段にしたった。内側の階段はともかく外の階段は敵が侵入できちまうぜ。浅瀬で大型船が侵入できないってことで一応 OK。適当だな。でこれのおかげで鈴鉱石のラインと合流に成功。でもこれじゃ工業区の方に保管されちまう。ので燻製出城までコンベアーを延長しまーす。鉱物と一緒に送られてきた魚はここで仕分けしてラインを分けます。食品と石を同じラインで運ぶ不衛生な現場。燻製用漁港のラインまでベアッと伸ばして合流。細けいことは気にしない納金工法。一応なるべく資材を節約するため、少しでも浅瀬を使うくらいはしたよ。コンベアー地獄の工業区とキノコ丸にコンベアーを通せば見た目スッキリするぞ。やめてください死んでしまいます。知ってる。こんな感じになりそうろ結構な量の丸太と板を消費したが、燻製に使う魚がいくらか遅れそうな感じになった。資材の残りは少ないけど、ここだったら低コストで釣り埠頭建てれそう。じゃ測量してここにも設置すっか。
ここはコンベアー有用できるから楽勝だね。サクッと工事完了。消耗する漁網と機械はここの倉庫に取り寄せ予定。適度に便利な距離感。さてお次はこの意味もなく開発してる、三日月島に港を作るぞー。私の作った路線に感謝するがいい。てなわけでこちらもサクッとコンベアー接続を置く。伐採で使ってるコンベアーに合流しただけの簡単なお仕事。でもこれだと丸太の倉庫に魚が送られることになっちゃうのでなんとかしないとダメだねー。丸太ラインの上に燃料のラインが重なってるから工夫が必要だ。丸太倉庫下のスペースをこねくり回して、仕分け機で丸太と魚の分別に成功。魚は分別され燃料のラインに合流。このまま流すと燃料倉庫に魚が入ることになります。隣の倉庫だから構わねえっちゃ構わねえな。燃料倉庫から抽出して送ることもできるしね。でも一応ここで燃料と魚を仕分けして、魚はちゃんと魚倉庫に送ることにしました。ちょうど下に燻製出城前の魚ラインがあったので、簡単工事で綺麗に収まった。あとはとんがり山浦なんかも釣りスポットだけど、通勤も遠いしめんどいからいいか。捕まる田のラインに近いとはいえ、もう板の在庫も30しかないから無理です。皆のものを、魚が取れなくなった分は残業で補え、残業アイコンを掲げ私に労働を捧げるのだ残業心が労働を供物にお求めだ。島中に見える残業アイコンに思わずにっこり。今日も不夜城は眠ることなく労働が続けられるだろう。魚の代わりに納税に使う予定の丸太倉庫が完成してたので設定。植林等もフル残業でただいま大量の丸太を切り出しております。そして倉庫への搬入調整をしていたら、博士にワンオペで研究させてたオーシャンダンプが完成。なんか海に資源が捨てれて生態系に影響がある機器らしい。で翌日早速どんなもんかお試し設置。石を捨てるだけの機器かと思いきや、左の項目の品の場合は魚の量が増えるみたいだぜ。キノコは簡単に作れるノウハウあるし、魚もプラス2で良さそうな雰囲気。鳥間今作ってる漁港の漁獲量の確認が終わったらこっちも導入を検討しましょ。だな。植林等の農場と家セットを、増築行く。大量の丸太を生産してにゃんこと丸太で戦うのだ。いえこれは納税用の丸太です。へっへ。さて埠頭が完成したので取りすぎないようにワンオペで操業開始。漁獲資源 99% の強い港。なお蒸気節約のため冬も暖房をつけない予定なので、高体温のネズミたちを漁師に任命。高体温の精鋭部隊を編成だ。先生、熱血指導をお願いします。寒い離島でも生き残る強いネズミに育てるのだ。早送りして、漁獲資源の減少具合を確認中。今朝は 99% だったのにみるみる減ってる。ワンオペでも1日 10% くらいは減るのかな？終了時間後とかにも回復するだろうし要観察だね。とりあえず今日の漁獲量は138まで回復。漁獲資源がこのペースで落ち続けるか否かで今後の漁獲量に影響出てきそうだ。で翌日は我が野望、黄金の茶室でお茶会の準備で高級茶の量産のための焙煎所増地行く。キノコ丸の倉庫区画に無理やりねじ込むの巻。配管などをこねくり回す 3D パズルに苦戦するも、なんとか既存のコンベアーと接続成功。もうどうなってるか説明できない系になっちまった。はいあなたは今日から木こりです。農場に配属指示して一人一人ちゃんと家を割り当てる、まめな仕事をする悪徳領主。見た目不本意だけど漁師たちの家用に、FE の家の周りに社宅をずらー。おっと密輸人が来たぜ。ぐぬぬぬ、売れるものがあまりない。などと言いつつ残業で着替えられないネズミたちの衣服をこっそり横流しする悪党。えっへっへ、黄金追加で100本も増えちゃった。これを磨くのが我が人生の喜び。はいはいバカなこと言ってないでそれ持ってこい。徴税人が来たぞ。糸かなし。丸太全1300本を放出するも通常納税にも足りず、仕方なく金地金も51本を支払い、密輸でゲットした黄金半分没収と。ずっと拒否してた補給船、一番安いものを久々に購入。拒否すると爪の主との友好度が下がる。怒られないギリギリのところを攻めて脱税する気だな。イグザクトリー。無慈悲な残業に脱税。黄金のためなら手段を選ばない。これがうちのレイムさんだ。さあ残業アイコンを掲げ我に黄金を捧げるのだ離島の釣り埠頭も完成して、今日からこちらも操業開始。通勤に時間はかかるが漁獲資源も 103% と 100% 超え、安定した漁獲量が得られるといいな。魚が取れなくなって使われなくなった小型倉庫を撤去。かつて賑わっていたメインストリートの倉庫よさらば。残りの魚も勝手に食べられないようにロープで封印。1日で漁獲資源が 10% 減って焦ったけど、なんか 80% くらいで許されて推移してる模様。
なんか継続操業できそうな雰囲気。魚取り尽くしてた燻製出城浦の港も、しれっと漁獲資源 36% まで復活してる模様。ワンオペ操業なら魚枯渇しても、一応漁業継続できそうだ。魚に夢中になって忘れてたけど、しれっと畑の塩分濃度が表示できるようになっておりました。だがこの島は干拓時に砂浜の肥沃度が上がらない問題を経験で学習しすでに掘って埋め直してるので今更である。もう全部改善済みです。まあこういう風に表示して畑を作る時の参考に使うのかな？新規で島開拓する人には便利な機能かもしれんな。高級茶の大量生産開始だー。なお普通のお茶は高級茶製造のため基本配布を禁止しております。残業でも食事はするので農家がすぐに職場に戻れるように食堂を追加で建設。これでもっとたくさん働けるね。やったね。食堂隣にも農場増し増し。納税のためにもう一稼ぎだ。こちらの釣り埠頭も安定して稼働を始めたけど、いまいち漁獲資源の回復の法則がわからず、回復速度の表示が欲しいな。暇してる元漁師に伐採でもさせるか、伐採キャンプをここに建設せよ。建てやすい場所に伐採キャンプを建設させ、完成してから手動で移動。これができる悪徳漁師。あれ？完全に絶滅させた魚が復活してるんだけど、数日前にゼロになったのにいつの間にか 50% まで回復してる。ほんと謎が多いな。効率は良くないけど継続的な漁業は可能な模様。だな。この前時間に余裕があるのに風呂キャンセルしてたエフィーの寝室にこっそり潜入。近くに風呂できたおかげかちゃんと風呂入ったようだ。なお悠々自適な生活してそうなエフィーですら賛同の合計は16。そして残る未解除の最後の実績が1日あたり34以上ってのがあるけん。本製品はアーリーアクセスです。賛同が上がる楽しい施設の追加をお待ちください。漁獲量が全盛期の半分まで回復したどう？残業させまくってるが賛同もマックス。重労働、驚異の481。厳しい労働だがそれなりに幸せに暮らしてそうなネッツであった。さあさらなる利益を追求して漁業の最適化を。ってコンベア集まっとるやないかーい。鈴鉱脈のラインとの合流はさすがにキャパオーバーだったか。てなわけで魚と鉱石のラインを分離するため、コンベアを2段重ねに回収だー。壁に少し穴が増えたけどこれでスムーズに流れるはず。食品と鉱物が分離されて食品衛生も一安心。植林さっさと植林。だいぶ適当だった植林等も納税用丸太のため、それなりに回収作業が行われた。木々の成長待ちでサボってる奴がおる。こちらの荒れ地の開墾を始めよ。一斉に岩石除去を始めるネズミたち、今日も深夜まで頑張るのであった。賛同余り気味なので小銭稼ぎも同時によろ。密輸業者さーん、黄金全部ちょうだい。危ぶまれてた魚危機も脱し、心置きなく堂々と食品も横流し。寝具は高く売れるし作りやすいから、今後主力製品にするのもいいかも。とんがり山ふもとは肥沃度が高いので、こちらでも植林をしましょ。ここなら丸太のコンベアラインも有用できるからいい立地だぜ。いつものセット配置はできなかったのでこちらに縦長の家を用意。通勤徒歩数歩、いっぱい働いてくださいという圧力。こちらの畑で甘栽培を開始、作物適正 1% しかないから肥料必須であります。マックス納税して交換した肥料を使うと考えると利益率悪そう。うちどんぶり勘定なんでわかりません。適当だな。今ほんと漁業が不良でして、丸太1000本で堪忍して使わさい。有効度が0ではないのでお仕置きはなし。久々の脱税で忘れてたけど有効度1あるなら完全無視でよかったよ。丸太1000本無駄に捨てた。ぐちゃぐちゃになってた鈴鉱脈現場をやっと綺麗に戻せたので配置を見直すぞー。適当にやると後で泣くやつ。こんな感じになりそうろー。急な配置転換で置き去りにされたネズミがうごめいております。掴んで移動させようかと思ったけど不思議な技術で一応移動できてるみたい。なんかキモいけど動けるなら OK。さてお次はこの埋め立てした土地に作った、釣り埠頭の再建をしようかね。少し魚影が見えるがほぼ変化なし。そこで登場するのが漁獲資源回復にも使える、当社自慢のオーシャンダーアンプ。またこっそり製品展示場がバージョンアップされとる。当社自慢のキノコ栽培技術を使い、魚の養殖用へ進出いたします。新事業の始まりだぜ。てなわけで漁網保管用の収納を撤去してここにオーシャンダンプを設置。これは見事なシンデレラフィット。野ざらし保管してる切り石を撤去して、ここでキノコ栽培を始めるぞー。建設予定地確保。でも結局コンベアー設置しやすいこっち側にしました。切り石どかした意味がねえ。いやーこれでも片方エンジン止まるし、意外とこの工事悩ましかったんだよ。
塚取りすぎはダメだから普通にエンジン外せ。でキノコ丸建設時に培ったノウハウで、サクッとキノコ栽培場を建設。見た目なんか気にしねえ、石壁並べただけのストロングスタイル。無事施工されたキノコ栽培に適した場所が完成。今回は1階エレベーターから入り、2階の通路に入れる仕組みを採用。2階部分に農場と家を建てることで、キノコ栽培をする1階部分を広く使えます。細かい技術の積み重ねで、常に技に磨きをかけている匠であった。こんな感じになりそうろ。見た目が、だってとりあえずの試験稼働だからうまくいったら装飾も頑張るよ、多分かよ。即日完成したので早速労働者を割り当て、完成したキノコはここから投入され海にドボン、これで魚の養殖を目指す。キノコじゃ納税できない、納税のために魚を増やすのだ。さっさと残業飯食らって職場に戻れー。最高級の食事を与えても、味わう余裕は与えない、これが悪徳漁主導。キリキリ働けー。ワンオペ漁港の漁獲資源をチェック中。なんか下げ止まったのか問題なく継続して漁できてるな。養殖しなくても余裕かも。おい。即日キノコの作付けが終わって暇そうにしてるねー。隣の畑の手伝いするにも微妙に範囲が遠くてできること少ない模様。農場の位置手前にすればよかった。安定のやらかしこの辺り、丸太の流れが悪いねー。手前は流々だけど奥は隙間空いてるな。適当に持ち上げ階段で作り直してたら改善したわ。コンベアー、つなぎ方次第で速度変わることもある模様。キノコ栽培開始翌日の夜、キノコの投下が始まりました。魚よたんとキノコを食え、そして増えろ。そして翌日漁獲資源の上昇を確認。キノコが落下すると同時に資源の量が増えてくぜ。ゼロまで落ちたこの漁港が再生してゆく。そして終了時間間際には 75% まで回復。すげえなこのマシン、みるみるうちに魚が増えたぜ。でもキノコ育ててさらに釣りの人員も必要となると、木を育てて渡した方が楽なような気も。どんぶり勘定だと判断が難しいな。てか養殖しなくてもコンベア集まるレベルで魚取れちゃってます。いやそれはコンベアしっかり整備しろよ。めんどい。おい。燻製にしたり加工するのに一箇所にまとめなきゃだけど、港は分散させなきゃで魚は輸送が難儀だね。定期的に納税して倉庫の整理が必要だな。さて魚問題が解決したので今度は高級料理の生産体制の見直し。魚の定食の生産効率が良くないのでドロップオフを設置中。地獄の 3D パズル。難易度鬼畜だけど頑張ってつなげ。小銭稼ぎの制作で賛同が足りなかったのか、高級厨房の一生残業ボタンが外れてたのでロボになるのだ。高級食品を作り続けるロボとなるのだ。漁獲資源が 100% を超えました絶滅危惧種となっていた魚の養殖に見事に成功。これ最大何パーまで増えるんだろ。おっと密輸船が来たぜ。ほっほっほ、金塊145個ですか。全部いただきますわ。残業させて過剰生産した食料を堂々と売り払う悪魔。来たな徴税人、黄金なしで満額納税だー。魚ソーシング丸太で少し足りなかったが、石炭とか少し出して黄金を出し渋った四川度。補給物資で肥料もらったけど、満額納税すると赤字になってそうな気もするけん。節税して税額を抑えて満額納税をたまにするくらいが、お財布的にはいいのかもしれないな。香辛料加工場マシマシ。生産量は足りてるっぽいけど無理やりねじ込んで追加生産。しれっと続けてた三日月島の開拓が進んだので、意味はないけどさらに隣の島も開拓開始。ネズミが通った後は何も残らない。魚の養殖状況を確認中。さすがにこっちの方までは簡単に 100% にならんようだ。円を描くように漁獲量は増える模様。だな。最初のキノコ収穫が終わり育成待ちになったので、農場の場所を建て替えるどう？微妙に隣の畑を手伝いに行けない農家を、限界までこき使いたいのがうちのレイムさんだ。さあ大工たちよ、サクッと移転工事を行うのだー。定時なんで先上がります。完成目前でも定時で帰る、これが大工のたしなみ。明日しっかり完成させてね。無事農場の移設完了。想定通り暇な時は他の畑の手伝いに行くようになったぜ。普段は設定してないんだけど、お試しで農作業の優先指定もしておきましょ。キノコファースト。収穫されたキノコが投げ込まれるのを眺めるだけの日々。この速度で漁獲資源増えるなら、港フル稼働しても耐えれるかな？漁獲資源の上限値テストが終わったら試してみましょ。結果が楽しみだぜ。秋最後の密輸業者さん、全部交換してもギリ倉庫いっぱいの黄金にはならずか。
倉庫いっぱいの黄金の茶室の茶会を開きたいなら、開催は来年の春になりそうだな。じゃ冬の間に最高のお茶と食事を準備して、春になったら盛大にお茶会を開くぞー。こうして悪徳領主レイムの野望が、また一歩近づいたのであった。ではアプデの漁獲量シミュレーションの攻略が進み、繁栄の象徴お茶会の準備をしつつ今回はここまで。そろそろやれることも少なくなってきたのでお茶会を開いたら最終回？この世界以外でも色々と街づくりなどしておりますので、よろしかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。キノコ生産に畑の手伝いと大忙しのネッツ、彼らは労働から解放され幸せを手に入れることはできるのか？この世界の物語もいよいよ終盤、続きが気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。